中年オタッキーです。いよいよね、中古で購入したオーディオテクニカのマイクをつないでるんですけど、バイクチャンネルで1本撮った感じでは音質あんま変わんないんですね。で、結局マイクに近寄って喋るしかないということなんですけどね。近寄って喋ったら音いいのかな。今マイクの目の前で喋ってますが、ちょっとでも画質を、音質を良くするために、ほんのちょっと近づけたんですけど、果たしてどうなることやら、撮ってみないとわからないみたいな感じなんですけどね。今日はこのカメラでね、写真を撮ってきました。よっこらせっと。これね、以前視聴者様からいただきました匿名ということだったんですけどね、マミヤ RB67、今ね、すごく熱い、中盤カメラですね。もう本当にね、超ヘビー級のカメラで、これでね、手持ち一本で撮ってきたというね、まあ、いつもの話なんですけどね、僕の動画を頻繁に見ている方はね、もう分かっているとは思いますが、これでね、フィルムは以前ね、紅葉の写真を撮った時にも使用しました、富士クロームベルビア初代、17年前にね、期限切れになった、フィルムで撮影しました。前回の紅葉ではね、全然問題なく撮れたんですね。まあ、専用冷蔵庫に保管していたということで、状態が良く、何の問題もなく撮影できました。前回はね、で、今回はどのような絵が上がったのか、それでは動画スタートしてまいります。はい、まずね、その、マミヤ RB67 の動画をまだ見たことない人のために、まあ、いろいろ説明していくんですけども、まあ、言わずと知れた中盤カメラになりますね。もう非常にでっかくて重たいです。中盤カメラということで、フィルムサイズがすごく大きくて、これ 6×7、6センチ ×7 センチというね、フィルムのサイズになりますね。で、まあ、普通はね、35ミリフィルムだと、35×24 ぐらいになるんですけども、まあ、面積比にして大体4倍ぐらいになるんですね。で、もうむちゃくちゃ解像度が高い写真が撮れるんですけども、それと同時にね、レンズのね、画角が全然変わってくるんですね。現在つけているレンズはこれなんですけどね、マミヤセコール。90mmF3.8、これで標準レンズ、90mm で標準レンズなんですね。で、90mm って言ったらね、35mm サイズではもう中望遠になってくるんですけど、被写界深度はそのままなんですよね。で、これでね、F8 で撮っても結構ボケる、被写界深度は薄いってことになるんですけど、背景ボケしやすいっていうことですね。まあ絞り込んだら絞り込んだで小絞りボケも発生するしなぁという感じで、やっぱ F8 ぐらいで撮ることが多いんですけど、まあ、今回はね、実は F5.6 でほとんど撮ってます。理由っていうのがね、ベルビア50、まあ、ベルビア初代50なんですけど、ISO 感の50なんですけども、それがまあ17年前のフィルムということでね、やはり感動落ちしてるんで25ぐらいになっちゃってるんですね。おまけにね、天気が良くなかったんですね。天気がね、もうガスってる日ばっかりで、シャッタースピードはあまりにも落ちるとね、90mm、なんぼでも90mm なんで、まあブレるんで、シャッタースピードを上げるために全部ね、絞り F5.6 で撮影してます。これがね、いろいろとあったんですけど、まあね、トラックのね、まあ以前の動画でも言いましたけど、トラックが壊れてお引っ越しとかでね、PL フィルターがなくなったり、まあもう出てきたんですけど、なくなって撮影できなかったり、まあいろいろでね、もう撮影チャンスを逃しまくって、今回の作例は結構さんさんたるものになってます。まあでも一応撮ったんでね、まあ動画上げようかなっていうノリなんですけど、ね、今回の作例はちょっと、がっかりするものになると思いますが、まあこれね、それカメラの説明、こういうね、ここかウエストレベルファインダーで、よいしょ、これがフィルムの巻き上げレバーですね。で、基本的にね、ルーペがないと合わせれないですね、ピントをね。で、ピントリングはここなんですね。これね、前にはピントリングがないんですね。普通レンズにこうピントリングがあるんですが、それはなくて、このダイヤルでね、そのレンズが
前後することでピント合わせます。でね、こう蛇腹は出てきますけど、どんどん出てきますけど、こうめちゃくちゃ接写できるんですよね。恐ろしく接写できます。約15センチですね。90ミリのレンズで15センチぐらいまで寄れるのか、あんまりね、伸ばしたり縮めたりするとこの蛇腹が破れるんで、まあ、この辺にしときますけど、で、シャッターもこうすごく面白くなってまして、ここにね、シャッタースピードダイヤルが、ここにありますが、これレンズシャッターなんですね。レンズシャッター式の一眼レフ、一眼レフタイプか、ミラーを返して撮るんでね、で、シャッターを切るとよいしょ、これ裏かミラーが見えてますが、ミラーが上がってでレンズが、レンズのシャッターが一遍閉じて開いて閉じるというね、複雑な動きをするカメラに、非常に複雑な動きをするカメラになりますね。ほんで巻き上げるとミラーが降りてきます。で、こちらの方にファインダー像、レンズのファインダー像が出ると。これ向こうが明るくないからわかんないかな。行くぞ。行きますよ。こんな感じですね。もうシャッターがね、いっぺん、ね、こうファインダー像を見るんでね、普段は開いて巻き上げし、フィルム、写真を撮った後はね、ファインダー真っ暗なんですよ。で、よいしょ、巻き上げたらまた戻ってくるんですけど、で、その時はね、シャッター開いてるんですね。で、シャッターボタンを押した瞬間にシャッターが閉じて、ミラーが上がってシャッターが開いて閉じるというね、非常に複雑な動きをします。よいしょ。で、こちらがフィルムバッグになりますけどね、もう分かってる人はね、もう見せなくていいよって話なんでしょうけど、こんな感じで出てきますけど、フィルムを装填するときはね、これを外します。これを外してフィルム装填するんですけどね。よいしょ。で、フィルム装填をしたら、フィルムバッグをつけて、撮影するんですけど、これがちょっとややこしい。よいしょ。でね、ちゃんと縦位置のね、写真も撮れるんですよ。いいよ、プラス。はまったか？よいしょ。縦位置の写真を撮るときはね、このね、フィルムバッグを回転させるんですね。おー、ほら、これね。これで縦位置を撮るというね、ウエストレベルでも縦位置が撮れる、カメラになります。まあまあ、このムッチクはどうでもいいですけど、シャッター速度はね、最速で400分の1秒なんですね。で、絞りは、開放で、今レンズ 90mm の開放で 3.8、最小絞りは32になってます。結構絞れるんですね。で、ここからはね、作例紹介になってきますけどね、その17年前のね、フィルムで桜を撮ると。で、PF フィルターもなかったしね、曇りがちガスってたということで、あんまりいい写真はないんですけども、まあ、とりあえずここからは作例いこうと思います。はい、作例なんですけども、今回ね、動画編集、静止画を動画に編集するソフトがね、16対9にしかどうしても変換できないんです。こんな感じになってるんですけど、やはり背景が白いですね。これはね、67が16対9になっちゃったんで、ちょっと変な写真になってます。この写真はね、まあ良かったんじゃないかなと思うんですけど、PL フィルターがあればもうちょっと良かったかな。この写真はね、一瞬薄日が差した瞬間にシャッターを切ったんですが、やはり光が足りてないですね。こちらも同様でコントラストがない写真になってしまってます。こちらもね、色温度がちょっと上がっちゃってますね。やはり光がない写真ということで、大したことのない写真になってしまいました。今回ね、せっかくね、ベルビアを使って撮ったんですけども、まあ残念な結果になってしまいました。なんとも、まあどうしようもないっちゃどうしようもないですけどね、今年の春は本当にね、もういろいろあって、トラックが壊れたり天気が悪かったり、まあいろいろで、まあ言い訳にしかなんないんですけどね。まあ次に期待ということでね、次、もう一本ね、ベルビアのね、初代のベルビア、17年落ちのフィルムがありますので、次は何を撮って、リベンジしようかなって考えるところですね。今回はまあ、さっぱりな動画になって、作例になってしまいましたけど、まあ次頑張るということでね、失敗があるから成功が嬉しい。まあ言い訳しかなんないですけどね、まあデジタルと違ってフィルム写真は、その場では見れないですからね。まあしょうがないところであると思います。
はい、今日のね、作例はこんな感じですね。次はね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー、今日のトップバッターはね、長州薩摩さんの作品ですね。中年おときさん、こんにちは。いつも楽しい動画をありがとうございます。江ノ島電鉄七里ヶ浜駅かな、近くでクラシカルな電車を撮影しました。タイトル、江ノ電の風情。カメラニコン F3、 レンズ AI ニッコール 50mmF1.4S、 フィルムはコダックウルトラマックス400になっております。で、作品なんですけども、まあ、やはり光がな、僕と同じですね。これ電車はね、これ江ノ電見たこと私はないんですけどもね、今年の春は本当にね、天候が不順でありまして、まあ、さっぱり光がない写真ということになってしまうんですね。やはりちょっとこれ光が欲しかったですね。青空も欲しかったところであります。まあ、しょうがないといえばしょうがないんですけどね。長州薩摩さん、投稿ありがとうございます。次はね、小寺さんの投稿ですね。中年オタッキー様、いつも楽しみに配信とゲリラライブ待っています。例年だとベルビア50で桜を撮るのですが、今年はコダックゴールド200で撮りました。1枚目が、春光、春の光ですね。 F2 フォトミック、AS、レンズが AI、AIS ニッコール 24mmF2.8 ですね。で、2枚目がね、静かな花見。例年だとこの場所でもお弁当を広げてますが、今年は休憩とお茶程度でしたということですね。ニコン F2 フォトミック AS レンズ AIS ニッコール 50mmF1.4 ということですね。で、作品なんですけど、1枚目非常にいい感じですね。まあ、強い光こそないんですけど、まあ、綺麗な写真になっておりますね。結構強いかな。で、できれば PL フィルターが、多分これ PL なしですよね。欲しかったかな。もうちょっとコントラスト上げたかった。ね、2枚目なんですけどもね、2枚目こそね、PL フィルター。これ空は結構青いんだろうと思いますが、PL があったらこれなかなか完璧な写真になってたと思いますね。まあ、ネガということでね、PL フィルターそんなに効かないという人もいるんですけどね、やはり PL フィルターがあった方がコントラストが上がって、特にね、ネイチャーフォトには PL フィルターはまあ必須になってくると思いますんで、できれば PL 欲しかったところかな。小寺さん、ありがとうございます。PL フィルターね、反射光をね、カットする、フィルターでしてね、空気中の反射光も全部カットしてくれますし、水面の反射とかも取り除いてくれるんでね、写真にはね、いい、もの。ちょっと値段は張りますが、レンズの口径ごとにね、買わなきゃいけないんでね、まあ、でっかいやつを買ってレンズの前にこう蓋をして使うという手もないことはないんですけどね、PL フィルター使っていただければと思いますね。で、次がね、秋潤さんの投稿ですね。ちょっと文章がすごく長いんですけども、写真の投稿です。1枚目のタイトル、青森の照明はチューリップ。2枚目がね、なんでこうなっちゃうのと、金ちゃん風にっていうことですね。1枚目がね、コニカ C35MFD。2枚目がニコン L35AD で撮影ということですね。1枚目古い写真になります。愛用コニカ C35MFD で本家の入り口にコンクリートを敷いているところを撮影したものですということですね。ま、南からの太陽光でチューリップがまるで灯籠のように輝き、どうかなと思い投稿しました。2枚目の方は夕日ですが、次の写真が夕日が本来黒いところに被って失敗作みたいですが、面白かったので投稿です。これニコン L35AD のゾナーレンズということですが、面白いゴーストがあるということですね。この写真ではないですが、虹色もあり、最初心霊写真かと思いましたですね。そんな感じで作品なんですけどもね、1枚目、これ光どこに当たってるのかちょっとよくわからないんですけど、05年5月22日ということで、もう16年ぐらい前の写真なんですね。若干後ろの方はアンダーになっておりますが、チューリップの赤は非常にいい感じで写ってると思います。2枚目の方なんですけど、確かにすごく面白い写真になってますね。これ多重、まあ、結果的に多重露光なんでしょうけど、森の写真の上に何か被った感じで、これ何が被ったかよくわからない感じになってますが、面白いことは面白いと思いますね。はい、秋重さん、ありがとうございます。次がね、これ初投稿かな、モスさん P さんでいいのかな。
初めて投稿します。おたっきーさんの笑い声に癒されているフィルム沼に落ちた、フィルム沼に落ちたんですね。1枚目は早朝東京タワーの真下に寝っ転がり撮影しました。コロナ禍でいろいろと我慢している子供たちに一日でも早く笑顔が戻りますように祈りを込めて。2枚目は夕暮れの下町、漁を終えた漁船が入江の港に戻ってきたところです。逆光の雰囲気はなんともまったり雰囲気が伝われば嬉しいです。カメラ EOS-1N、レンズ EF28105USM、フィルムは Amazon でまとめ買いしたコダックからプラス200です。よろしくお願いします。運転を気をつけてくださいということでしたけどね。1枚目なんですけど、やはり空が白いんですね。これも今日こればっかりやなって話なんですけど、ただね、カットはすごく大胆なカットで、もうちょっと伸ばしたかった、レンズをもうちょっと伸ばしたかったところですが、結構いいカットになっていると思いますね。2枚目の方なんですけど、見事にね、光のゴーストが出ておりますが、これ、光のゴーストはね、いい感じですね。もうちょっと構造変えれば、なお良かったかもしれませんが、なかなかの写真になってますね。空の色が出てないのは、やはりちょっとガスってるのかなって感じですかね。モッサン P さん、ありがとうございます。次はね、一都市九さんから2枚ですね。1枚目のタイトルがサビ色、2枚目が梅ということですね。カメラはどちらもニコン F2 フォトミック、レンズは1枚目がオートニッコール 50mmF2 RDP3、 2枚目は AI マイクロニッコール 105mmF2.8S で同じく RDP3 ですね。で写真なんですけど、1枚目、これ 50mm の F2 ということで、背景ボケはまあなかなかのボケになっておりますが、被写体がちょっと弱かったかな。まあ難しいところではありますが、で2枚目の方の梅なんですけどもね、まあこれ白いところに白い花ということで、コントラストが若干弱い感じがしますが、まあなかなか雰囲気のいい写真にはなってると思いますね。これもやはり天気が影響したのかな。どうしてもね、リバーサルフィルムはね、ホワイトバランスがない、デジタルカメラみたいなものなので、光がどうしても重要になってきますね。はい、一都市九さんありがとうございます。次がね、ヒデさんさんの作品ですね。中年オタキさんこんばんは。いつも楽しく拝見させていただいております。今回はデジタルの写真を1枚投稿させていただきます。作品名は春のランタン。カメラリコー GR3、 レンズ GR レンズ 18.3mmF2.8、 ハードブラック&ホワイトで撮影。庭で撮ったチューリップの写真ですが、太陽が真上にあり、花がランタンのように撮影できたらと思いシャッターを切りました。このカメラでは初めてバブルボケが出たので少々興奮しました。よろしくお願いしますということなんですけどもね、写真なんですけど、これ本当に面白い写真ですね。チューリップの花のところにね、光が当たって、この花のところだけ露出オーバーになって、そこにね、フレアがね、光のフレアが注いでいるという感じで、非常に美しい写真になっておりますね。これカラーでも見たかったところですね。白黒、モノクロでもね、面白いんですけど、カラーもちょっと見たかったと。GR3 なんでカラーももちろん撮れますんでね。非常に面白い写真。リコーのレンズ。なかなかいい感じで、すいません。このカメラ、まあ、有名なカメラではありますけどもね、いい感じで映ってると思います。はい、ヒデさんさん、ありがとうございます。作品投稿のコーナー、今日はここまで。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナーですね。今日の俺のカメラは、時神さんの投稿になります。時神です。コロナで大変な中、お疲れ様です。さて、俺のカメラのコーナーに投稿します。カメラは先日の動画で、おたっきーさんが気持ちの悪い写りと、としてる、おっしゃった。40年前の1981年製の AF コンパクトカメラ、ヤシカオートフォーカスモーター D です。このカメラは勤め先で長年にわたり現場カメラとして使われていたもので、デジカメと入れ替えりでお役御免になったものを、頂戴しました。レンズはヤシカレンズ 38mmF2.8、コニカ OEM のヘキサノンレンズです。ストロボもコニカが当時特許を持っていたポップアップストロボです。見た目はボロですが、オートデート機能の健在ですし、まだまだ現役です。右にある黄色のパッケージは今回試写に、使用したフィルム、ヤマフィルム製の、宇宙の片隅 ISO400 です。このフィルムは見た目は変なものですが、高性能です。
おそらく有名メーカーの OEM と思われますということですね。まあ、カメラもね、そうですけど、フィルムがちょっと注目ですけどね、本当にね、なんか変なパッケージですが、どんなフィルムかちょっと僕見たことないんですけど、コニカのね、レンズの、OEM ということでね、このレンズ非常に定評がある、もう解像度もいいですし、ボケも結構綺麗、逆光もそこそこ強いということで、結構使えるレンズなんですね。まあ、ピッカリコニカとかね、その辺の、コニカ C35 シリーズに搭載されたものと同じレンズになると思うんですけどもね、まあ、ヤシカもね、ヤシカといえば富岡なんですけど、まあ、コニカのレンズも使ってたんですね。面白いところです。はい、今日のね、俺のカメラのコーナーはここまで。ここからはやったやっちまったコーナーになります。はい、やったやっちまったのコーナー、今日のね、投稿は、ドリームロコモーティブ様ですね。お疲れ様です。いつも楽しく拝見しております。今回はやったやっちまったコーナーへの投稿でやったです。先日ヤフオクでヤシカ FX3 を送料込み1800円で落札。商品が届いて状態を確認してみると、モルトと針側がボロボロ、ミラーもアップしたまま戻らず、電池室も若干の腐食跡ありの状態。アップしたままのミラーは動かしているうちに復活、よくあるやつですね。電池室の腐食跡も磨いて清掃したところ、露出系も動作、針側とモルトも交換し、汎用のグリップも取り付けて無事にレストア完了となりました。シャッター速度も問題なさそうなので、手持ちのヤシコンレンズをつけて試写してみようと思いますということですね。これ一番いいのね、これ針側、これ前のね、オーナーの針側なんでしょうけど、これどんだけ適当やねって話です。ですよね。で、まあ、赤い針側もね、これ綺麗なんですけど、あの汎用のグリップがいいですね。これどこに売ってるんだろうな。これ僕も欲しいな。で、何より欲しいなのが、これ欲しいのが4枚目なんですけど、ツアイスのレンズ、ヤシコンマウントのレンズね、2本、ズームレンズと単焦点。いやー、ツアイスのレンズね、先日はまあね、なんだっけ、ペンタコンのね、スワイスレンズは一応買いましたけど、ヤシコンマウントのね、スワイスのレンズね、カメラはあるんでね、一本欲しいところであります。はい、ドリームロコモディさんありがとうございます。今日のね、動画はこんな感じになっていきます。先日チャンネル登録で4000名突破したんですけどね、こんなに簡単に突破すると思ってなかったんで、実はね、景品を持っていてないですよ。で、次の動画でできるかな、カメラプレゼントでね、応募を始めようと思いますんで、次の動画を期待してお待ちください。で、次の動画なんですけど、ちょっと今手元にはないんですけど、ミノルタの α5000 でね、試写した作例を、紹介しながら動画を作っていこうと思います。で、まあ、2年ぐらいかけてね、1本のウィルも2年ぐらいかけて撮ったんですよ。なかなかね、その撮るチャンスがなくって、2年もかかってきて、2年かけんなよって話なんですけどね。まあ、それをね、作例を見るとね、もう2年かかったのがわかるぞっていう内容になっておりますので。まあ、乞うご期待ということでね。はい、今日の動画はこんな感じになっていきます。いかがだったでしょうか。チャンネル登録ね、4000名突破しましたけど、まあ、5000名に向けてまた頑張っていきますので、まだチャンネル登録されてない方、チャンネル登録よろしくお願いします。で、高評価、コメントの方、どしどしね、よろしくお願いします。コメントの方ね、最後までね、全部返していこうと思っております。ちょっと追いついてないんですけども、どんどん返していきますので、よろしければコメントくださいませ。で、高評価はね、ポチッと押すだけなんで、ぜひぜひ今すぐポチッと押していただければと思います。はい、ではね、次の動画までまたしばらくお待ちくださいませ。最後まで見ていただきありがとうございました。ごきげんよう。さよなら。